トルコの被災地支援へ、小牧基地から輸送機が出発です。トルコ共和国における募金活動のため本日出発します。愛知県の航空自衛隊小牧基地では、大地震で被害を受けたトルコ政府などからの要請を受け、国際緊急援助活動として KC-767 輸送機が現地に向け出発しました。輸送機はパキスタンに集められた各国からのテントなどの支援物資およそ100トンを数回に分けてトルコに運ぶ予定です。トルコ・シリア大地震での自衛隊による国際緊急援助活動は、先月実施した医療用の物資の輸送に続き2回目です。